はい、皆さんこんにちは。 SJ チャンネルへようこそ。今日はね、僕のね、愛車のディオちゃん、この子ね、50から 80cc にパワーアップして、でキタコのハイスピードプーリーも組み合わせて、クラッチもキタコのパワークラッチみたいなやつをつけてで配線も自分で一からやってで、いろいろいじくり回して色も塗装してのディオちゃんなんですけど、今日の問題はですね、今日はねこれを動画にしていこうかなと思います。この本当はここにこういう輪っかがついてるんですけど、これもないのでグラグラなんで、これをね修理していきたいと思いますではまず工具を取り出しましょうって話。はい、ということでね、今日はね今日使うのはこれ 10mm と 12mm のやつで、この子を外すにはこちらのねこの子をね外さなければいけないのでね、この子を緩めてやらなきゃいけないんですよ10mm 取ります。タイラップをゲッツして、タイラップ何本持ってこうかな。まあこんぐらい持っていけば大丈夫でしょうと。こんな感じでね、何本かここにつけてタイラップで留めていこうかなと思ってます。じゃあとりあえずやってこう一応ね適当だけどこれでダメなんで大丈夫っしょ。でね、この車両の紹介からやっていきたいと思います。まずねこれ PWK28 でビッグキャブ化して 80cc パワーアップで、このマフラーもカスタムマフラーらしいです。でこの車両はディオ AF27 スーパーディオですよね。一応スーパーディオみたいです。で顔面とかメーターもヘッドライトも全部前乗ってたディオの AF54 から全部取ってきてるんで、配線もとりあえず今日はこのマフラーを止めることになります。でね、あと少しでね冬休みというわけでございましてですね、冬休みに入ったらこの車両のオーバーホールの動画を撮りたいと思います。エンジン分解して掃除して、でエンジンのここのブロックとかも全部磨いてピッカピカにしていきたいと思います。とりあえずマフラーも新しいの買うんで、またその時はまた動画あげます。今日はこれで終わります。ありがとうございました。チャンネル登録高評価お願いします。